こんにちは、ハム先生です。この動画では、ちびむすドリルの英語ポスターと英単語練習プリントを使って、小学校の教科書に出てくる単語を毎回15ずつ覚えていきます。小学校で習う英単語は全部で約700語です。これを卒業までに聞いてわかる、読める、できれば書けるようにしていくと良いでしょう。それでは始めましょう。まずは全体の流れです。英単語の覚え方もおさらいしていきましょう。最初のステップはイラストを見ながら英単語を声に出して覚えていくことです。ここが大切なので、できるようになるまで時間をかけることをお勧めします。イラストを見て英語が言えるようになったら、今度は文字を見て読めるように練習します。最後に単語のスペルを書いて覚えましょう。では、ちびむすドリルの英語ポスターと英単語練習プリントを手元に用意してください。プリントの URL は動画のコメント欄に載せています。頑張ってやっていきましょう。pumpkin, tomato, onion, potato, mushroom, fruit, apple, strawberry. Pumpkin, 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 tomato, onion, potato, mushroom, fruit, apple, strawberry.次は文字だけでも言えるか確認してみましょう。ここでまだ覚えられていないようだったら、ステップ1に戻ってもう一度練習します。それでは最後にスペルを覚えていきましょう。声に出しながらどの音がどの文字に当てはまるのかを考えながら書いていきます。ここでは小学生の息子がスペルを練習している動画を流します。一緒にやってみてください。Pumpkin, tomato, onion, potato, mushroom, fruit, apple, strawberry. Onion, pumpkin, mushroom, potato, fruit, strawberry. Pumpkin, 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 tomato, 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 onion, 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 potato, potato, potato,
mushroom, fruit, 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 apple, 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 strawberry, strawberry, strawberry.